はい、こんにちは、タイハッピーです。ご視聴ありがとうございます。今回の動画は SG プログライズキー02いきたいと思いますけれども、まあ、全部で4種類なんですが、パンチングコングだけね、なんかアソートが少ないのが何なのか、はい、ありませんでしたのでね、この3種でいきたいと思います。はい、まずはね、フリージングベア。まあ、デラックスでもね、最新で出たやつなんですけれども、これがね、早くも食玩で登場。はい。で、音声は、まあ、1段と同じでね、滅亡人雷ネットの音声もある。で、続いて、ネオヒ絶命ライズキー。はい、これが、一貫握ろうの時か。美容師。これが、マギアになったやつ。ひび入ってないんだよね、これ。絶命ライズキーは、おう、こういう音声ね。で、まあ、紫のところで滅亡人雷ネットがあると。はい、そして、エカル。マモルくんですね。マモルくんは、はい、エカル。そう、敵側のキーも出てくるっていうのはね、まあ、仮面ライダーダブルの時もそうだったんだけど、嬉しいですよね。ただ、どこまで出てくるのかっていうのがね、非常に怖いところ。で、これ、腹筋崩壊太郎のやつ。ガチャのね、03か。はい、こっちが空っぽで、こっちが入ってる。なんだろう。青の外装がついてる、これでいいのかな。あと、黄色と赤がね、見えるんだけど。さあ、ベローサだけ欲しいんだよ。これは、はい、回して1回でね、出てきました。でね、これね、ガチャ版気になってたんですけど、1段はね、なんだかんだ逃しちゃって、2段も逃して、3段が初めてのガチャ。まあ、分割でこういう風に入ってんだね。はい、これもね、ちょっと一緒にね、見ていきたいと思います。まずはね、フリージングベアの方からいきましょう。今回のね、この SG、いや、本当ね、出来が良すぎて、ただね、ラッシングチーターだけ余ってたんだけどね、近所はもうそれすらもなくなって、はい、今ね、食玩コーナーは、プログライズキーっていうのは、近所ではない。はい、ではね、作っていきましょう。はい、ではね、見ていきたいと思います。まずはね、フリージングベア、音声がね、8種類。で、まあ、ここは押せないんですよね。で、横だけ。では、絶縁シート引き抜いて、でね、番号がね、C の010。ポーベアスアビリティ01ドライバーアテンションフリーフリージングベアフィルスブラッドアスコールドアスアークティックウィンズシャットライザー。さっきね、一発目ちょっと誤爆しちゃったんでいきます。はい、続きましてはバイティングシャークがね、登場した時のイカちゃんいきます。敵側のキー、そうだ、あのね、プレ版で絶命ライザー出た、ポチったんだけど、そう、あれ堂々と、あとマンモスだっけ、そう出てたんだけどね、なぜあれに腹筋崩壊太郎を入れなかったのかっていうのがね、すごく気になってるところ。お、イカちゃん、はい、シールをね、貼った状態です。イカちゃん。タイプ、絶滅。で、後ろね。番号の方がね、C の102。では、行きましょう。これも8種類だよね、音声。はい、行きます。
ネオヒマギア、そしてショットライザーで変身した後も、あの、ゼロワンドライバーとかで使ったような、普通のね、プログライズ機みたいな、まあ、英語のセリフ、入ってます。で、この辺はね、ちょっと字幕入れます。で、お次はエカル。マモルくん。いや、毎回ね、ほんとなんかね、感情を持ったヒューマギアがこういう風になってしまって破壊するしかないっていうね、まあ、その設定がきついですよね。はい、エカルちゃん。はい、シールをね、貼りました。で、中のシールが、こう。でね、後ろの番号が C の101番。で、いきましょう。はい、以上の8種類の音声で、続いては腹筋崩壊太郎いきたいと思います。さあ、初めてのガチャ版、まあ、無理してこれ事業部分けでこういう風に売る意味あんのかなっていうね。そうで、まあ、どういう、ね、分割とは聞いてたんだけど、どういう風になってるのかっていうのはね、すごい気になってね、1段から追っかけたかったんだけど、はい、時期を逃してしまった。あ、ペリペリいきます。スピーカーの近くで、まあ、ガシャポンだけにね、まあ、こういう風にしないと販売できないっていうのもね、わかるんですけども、ほんとなんか強引に分割しますよね。まあ、ガシャトの時もそうだったんだけど、あっちはまだガシャポン感か。こういう保護剤。あ、なんかくっついてる。これ取ったら一緒に絶縁シートも取れちゃった。はい。で、カバー。ちゃんとこれ、はまってんのね。ただ乗っかってるだけじゃなかった。で、分割すると、やっぱりこうか、こうなってるのか。はい。あ、中は1枚。はい、こうか、カマキリ型で、まあ、肝心の分割はこうなってるのね。え、あ、そっかそっかそっか、これやっぱシール2枚なんだね。で、いや、これこそね、プレ版の絶命ライズキー、デラックスで出してもよかったんじゃないかなと思うんだけど。で、ここが、あ、なるほど。こういう感じで止めると。はい、ではね、シール貼ります。これ、ずれたりしたら嫌だな。どうしようかな。先にくっつけてからやった方がいいのかな。はい、では、とりあえず貼ります。はい、ちなみにね、ここのね、ボタンは押すことによって飛び出て反対側と連動。はい、3段のね、ラインナップなんですけども、全部で5種類で、フレーミングタイガー、ライトニング、ホーネット、ベローサ。で、フレーミングタイガーとベローサのレアか。はい。まあ、このグリーンメタリック、レッドメタリックがレアね。で、音声が8種類。まあ、1から8で、また8の次が1でループ。はい。ではね、いきたいと思います。で、これね、まあ、開くと、まあ、分割はここ中心なんだよね。だけどシールがこっち側がちょっと長い感じ、ちょっと貼りミスしちゃって両端に合わせたんだけどね、ちょっとずれちゃったんで一回貼り直したんだけど、こういう感じです。では音声いきます。あ、でね、番号がね、104V です。
はい、以上音声8種類です。まあやっぱこれね、分割点が気になるな。で、第1話に登場したね、腹筋崩壊太郎のあの強烈なインパクトだけに、そう、これをね求めてた人ってすごい多いんじゃないかな。でもやっぱりね、ガチャ版だけ今のところこの分割点がすごく気になる。ではね、あのベルト連動していきたいと思います。はい、以上音声でした。まあこれね、ちょっと組む前に一回入れてみればよかったんですけど、ガシャポン缶に入れたらどうなるのっていうのはね、知りたくて、まあ、ちょっとよくはみ出ちゃうんですよね、この部分で。ここを強引に入れたとしても蓋はここまでしか閉まらない、まあ、これで売るのはやっぱきつかったのかな。でね、あのキャンディー事業部、ボーイズトイ事業部で、ベンダー事業部、まあ、いろんな事業部でね、あえてバラバラで出すっていうのがね、もう毎年毎年憎いやり方なんだけど、なんでこうね、分割してまでやろうかなっていうと、ちょっとね考えてみたんだけど、やっぱあれだよね、そのあちこちの売り場でこういう商品、こういうキャラがあるよってアピールの場にはねすごいいいんだけど、まあ、腹筋崩壊太郎っていうキャラも含めて、ね、すごくね、なんかもう印象強いキャラだけにね、まあ、この分割線、まあ、ガシャポン版もね、まあ、今回これが初めて入手したんだけど、まあ、どういうもんか知りたかったんだけどね、やっぱ組んでみて、そう、分割線がねとっても気になる。まあ、シールはそうでもないんだよね。あえてここね、ずらしてるんだよね。そう、ずらしてるか気にならないんだけど、やっぱこれよね。そう、ここだけはどうしても気になっちゃった。でもね、怖いのがね、まあ、番組終盤とか終わった後でね、絶メライズキープレ版でフルセットデラックス版とかね、
そう、怖いですよ。とりあえずね、絶命ライズ機じゃないや、絶命ライザーか。さあ、届き次第、もう、とりあえずまずね、これをぶち込みます。で、これね。で、ガチャとか食玩とか含めて、絶命ライズ機もね、どこまで出るのかわかんないんだけど、まあ、主要キャラっていうかね、毎回その、ヒューマギア、印象強いんですよね。まあ、バスガイドが出ても買うだろうし、声優さんが出ても買うだろうし、うん、ただね、ガチャだからね、狙い撃ちできないっていうのがね、毎度のことながらきついんだけど、まあ、横から見たら次何出てくるか、残りが少なくなったらね、そういう狙い撃ちが可能だからいいかなっていうのがあります。で、まあ、ガチャに関してなんですけど、あとはね、食玩はもう選んで買えるっていうのはやっぱり利点なので、まあ、これは本当にね、あり。ただライジングホッパーとかね、もうちょい欲しかったんだけど、もう近所のスーパーではもうなくなってたね。ラッシングチーターしか残ってない。うん、それぐらいちょっとね、今回のこの食玩に関しては出来が良すぎるっていうのと、いろいろ、いろんな意味で応用できるっていうのが面白いですよね、これ。で、これバラしてみたら何て書いたんだろうね。なんかバラしたら基板の裏にね、種類が印字されてたんだけど、絶命ライズ機の場合何なんだろう。はい、そんなわけで今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。